ひもて、陰キャ、地流のお前たち、元気か？俺な、俺彼女できそうなんだよ。今までさ、本当にありがとうな。はい、ということで津田圭介でございまーす。まあ、彼女ができそうっていうことなんですけど、今回はね、みんなに相談に乗ってほしいんですよ。今すでに3回デートした子がいるんだけど、多分俺が告白すればOK してくれると思うんですよね。でも俺の中でまだその子にそんなに夢中になれてないなというか、まあ単刀直入に言うと、まあ、そんなにまだ好きじゃないなっていうのがあって、そういう状態で、まあ、告白したら付き合えるからって告白するのってどうなのかなっていう相談なんだよね。あとその女の子に思うとこあって、なんかいただき女子じゃねっていう、いただき女子疑惑が俺の中であるんですよ。その女の子のプロフィールは20代半ばで、まあ、非正規で働いてて一人暮らしっていう状況なんですね。で、デートはすでに3回行ってまして、1回目がカフェデート、2回目が焼き鳥デート、3回目がイタリアンっていう、まあ、結構王道なルートを通ってるわけですよ。で、まあ3回のデートでいろいろおしゃべりするわけですけれども、今日ケイスケくんが夢に出てきたとか、今度ケイスケくんとここ行きたいとかね、もうこれは完全にバカでもわかるよね。君たちみたいな恋愛弱者でもわかるでしょ。これは完全に脈ありサインなんですよ。これテクニックなんですよ。夢で男の子出てきたとか、今度〇〇行きたいなっていう、この未来のことを匂わすっていうのは、もうこれはもう恋愛の教科書を読んでる人は誰でも知ってる一般的なテクニック。それをわざわざ使ってきてるってことは、これはもう完全に脈ありなわけですよ。風貌もすごい小柄で素朴で可愛らしい子なんですけれども、別に悪い子ではないんですけど、付き合う上でどうかなっていうのがあって、というのも彼女まあ男慣れをあんまりしてない感じなんですね。どうやら今までちゃんとした彼氏いたことないらしくて、まあせいぜい付き合って2ヶ月とか3ヶ月ぐらいの彼氏がまあポツポツいたぐらいなんですよ。なんで長期でちゃんと付き合ったことがないと。でしかも専門学校時代に付き合った年上の彼氏が実は4股していたと。なので、なんかそういう男に対するトラウマ的なものを抱えてる子なんですよね。3回デートしてるんで、さすがにもう打ち解けられてはいるんですけれども、特に1回目の時とか、ほんと人見知りかなみたいな、全然目合わないなみたいな感じでした。あとは、体が弱いらしいんですね。なんかすぐ体調崩すし、精神的にも不安定な時期があるみたいな。だから高校の時とかはちょっと1年間不登校だったりしたみたいな言ってたんですよ。で、普段休みの日とか何してるのって聞いたら、お金を貯めたいから、あんまり金のかかることはやらないと。サブスク見たり散歩したり、あと資格取得を目指してるらしくて、宅建の勉強をしてるみたいな。で、2回目と3回目のデートはディナーに行ったんですけど、こんな美味しいもの食べるの初めてみたいな感じで喜んでくれてですね、普段節約生活してて食費を削ってるみたいなんですね。だからまあこんなに美味しいの食べたの久々みたいな、結構喜んでくれたんで連れてきてよかったなとは思ったんですけど、みんなわかる？ここまで話聞いててみんなわかったかな？この女の子めちゃめちゃいい子やね。めちゃめちゃいい子なんやけど、面白くないよね。なんか3回もデートしてこの子で一切笑わなかったんだよね俺。普通さ、3回もデートしてたらその子のトークとか発言で笑うやん。でも俺はこの子が発信することで一切笑わなかったんだよね。というか笑えなかったというか、いやなんかすごい素朴な子ではあるんやけど、人間としての遊びの部分がないというかさ、暗い過去を抱えてそうというかさ、わかる？表現難しいんやけど、この子の人生に俺これ以上踏み込んでいって大丈夫なんかっていう不安感があるねん。だから付き合うにあたってそこがネックだなとかって思ったりしてるんですよ。でもまあデートの時の言動的に向こう俺に好意あると思うんですよね。どう？これ告白するべき？これまあもう4回目のデート決まってるんですけどね。告白すべき？これで、この子がいただき女子説についてなんですけど、いただき女子リリちゃんっているじゃないですか。通称オジって言われる弱者男性で、いい年こいて恋愛経験がない人たちをターゲットに大量のお金を貢がせたっていう、あの伝説のいただき女子リリちゃんって、まあニュースでもたびたびあったんで皆さん知ってると思うんですけど、そのいただき女子リリちゃんが販売していたパパ活マニュアルが今タダで読めるんですよ。でまあ俺も恋愛弱者なんで、将来オジになる可能性があるじゃないですか。まあオジ予備軍じゃないですか俺たちって。だから今後自分がオジにならないために、パパ活女子に騙されないために、まあ自衛ですよね、自分の身は自分で守ろうということで、そのパパ活マニュアルを熟読してたんですよ。そしたらですよ、今回女の子と3回デートしたわけですけれども、パパ活女子マニュアルに書いてあるムーブを結
構やってるんですよ、その子が。もしかして、パパ活女子マニュアル読んでるっていう。まずですね、私の使ってる助けてあげたくなる女の子のキャラ設定、過去編っていうところには、家族と不仲とか、家族とはずっと連絡取ってないとか、実家にいるのが嫌で18歳ですぐ実家を出て一人暮らしって書いてあるんですけれども、学生時代から一人暮らししてるって言ってたんですね。で、家族と不仲ではないですけれども、実家が遠いんで、もう3年帰ってないみたいな。そんな話をしてたわけですよ。そして性格編を見てください。男の人が苦手、男の人にトラウマがある、病弱、学校にあんまり通ってなかった、生活費が7万とかで足りる。生活費が7万で足りるとは言ってなかったけれども、さっきも言ったように結構な節約生活をしてるって言ってましたから、これもね結構当てはまるんですよね。で、次見た目編。本当にね、見た目もこんな感じで、本当に素朴な感じ、飾りっ気がないというか、シーンとユニクロと GU で揃えてますみたいな、これも当てはまってるわけですよ。で、この信頼関係コミット会話集っていう章があるんですけれども、純粋に見せる会話の欄ね、純粋といえば男、恋愛経験が少ないアピールをすると、やってましたね。はい、恋愛経験が少ないアピールね、やってきてたんですよ。で、オジの元カノってどんな人？そうなんだ、オジは恋愛の先輩だね、私全然恋愛経験ないからさ。これね、似たような会話したんですよ。これを丸々コピーして言われたわけではないですけれども、ケイスケ君って恋愛経験結構ありそうだよねみたいな、私正直少ないからなみたいに言われたんですよね。で、これです。オジが食べたいものとか行きたい場所とか行ってきた時に、知ってるそこより、え、何それ、初めて聞いた、物知りなんだね、オジと行ってみたいみたいな感じで言うと。で、まさに1回目のカフェデートの時に、じゃあ今度焼き鳥屋とか行くっていう、ぐるぐる鳥川って知ってる、めっちゃうまいのがあるんだよって言ったら、みたいな、行きたいそこみたいな感じ言ってたんすよ。そしてこのときめきさせる会話ね、聞いて聞いて、今起きたんだけど、おじの夢みたいよ、一緒に犬のお散歩してた、まあ、こんな感じではないですけど、今日ケイスケくんが夢に出てきたって言われましたね。で、へえ、どんな夢見たんって聞いたら、うん、忘れたけどなんか怖い夢やったみたいなね。でも俺これではときめかなかったけどね、なんかむしろイラついたというか、いや夢の話、夢の話はタブーやろ、夢の話一番つまらんやろって思った。え、男性視聴者と女の子ってさ、なんか夢の話好きじゃん。でも男で夢の話興味あるやつって一人もいなくね。で、この過去を見せてあげる会話、体弱くてあんまり学校行けてなくて友達が全然できなかったんだよねって、まあ友達ができなかったとは言ってないですけど、体が弱くて学校行けてなかったみたいなことは言ってましたね。で、この頑張り屋さんのアピールも少しありました。今日は眠いけど資格の勉強頑張りますみたいなことを LINE で報告してきたりしてましたね。で、このマニュアルに書いてあるさ、今日もお仕事だ、すごい眠いけど頼まれてる仕事あるから絶対頑張るって、これキュンとするんかな、王子は。いや、これ当たり前だろとしか思わなくない？仕事なんだから頑張れよとしか思わなくない？嫌なお客さんいてね。でもそんなの気にしててもしょうがない。私もっと頑張るね。闇、元気のギャップ。いや、ここに関しては、俺の場合、もうこれ言われたら、うわーと。マジか、こいつ、ゆるふわ OL かなってなるかな。仕事なんてさ、お給料もらってるんだから、頑張るのは当たり前でさ、成果を出して、初めて偉いね、なのに、なんか、頑張るっていう、そう、ドヤ顔で言われても、みたいな。ゆるふわ OL かなってなっちゃうわ。まあでもやっぱ、オジはこれで応援したくなるって思っちゃうんでしょうね。で、次は、お金目当てに思わせないための会話。全然自分にお金をかけないことを話すことで、お金に執着がないことをアピール。だからこれも、お金のかかる趣味やらないとか、食費を節約するとか言ってたんだよね。で、これ、私ね、こんなとこよりももっと田舎で暮らしたいんだってこのマニュアルで書いてますけれども、で、その子もともと出身が結構都会のところなんですよ。で、僕も住んでる今この県、この県は結構田舎の県なんですね。だから、なんでそんなわざわざ都会からこの県に引っ越してきたのって聞いたら、まさに田舎に住みたかったんだよねって言ってました。いや、いただき女子ちゃうのこれ。もしかして俺おじなの？このマニュアル読んでさ、俺相手に実践してるとかじゃないの？でもこのいただき女子のマニュアルは本当に面白いから、みんなぜひ見て。これネットに落ちてるから、まあ今誰でも無料で読めるんだよ。好きな人がいる女性はもちろんのこと、男でも結構参考になることが書いてるんで、ぜひ皆さん読んでみてください。まあ正直この子がパパ活女子説っていうのは半分冗談みたいなもんではあるんですけど、でも実際この子と付き合うってみんなどう思う？あんまりまだ俺の中でボルテージは上がってないね、正直。でももう4回目のデート行く約束はしちゃってて、まあさすがに4回目のデートってなるとさ、それ終わってフェードアウトするか、もう告って付き合うかのどっちかだと思うんだよね。あんまり長期戦にしても仕方ないし。どうしたらええと思う？俺のチャンネルのメイン視聴者層である陰キャラのみんなならどうする？この状況。
とりあえず一旦彼女作るのか、それとももっといい人が現れるまでガチャ回し続けるのか、どうしたらいいと思う？ぜひコメント欄で君たちの意見をください。それでは今日は以上になります。ありがとうございました。